皆さんこんにちは。今回はパンケーキを焼きます。材料を混ぜます。塩はアグニの塩です。フライパンで焼きます。全体がプツプツしてきたらひっくり返します。焼きバナナをトッピング。完成です。チャンネル登録よろしくお願いします。